市上町林連。五日市上町林連は、東京都あきる野市五日市に鎮座するあきる神社の祭礼に祭り囃子を奉納することを目的として、昭和50年に発足しました。流派は当地域に伝わる神田流を継承しております。明治の初期頃、青梅市黒沢の柳川長吉氏があきる野市引田地区にこの囃子を伝承し、その後当地域に広く伝承されている祭り囃子です。一説によると、柳川長吉氏は埼玉県飯能市の真野地区に伝わっていたお囃子を習い覚えたと言われており、飯能市から青梅市、あきる野市、相模原市の経路でこの祭り囃子が広まったようでございます。東京都郷土芸能協会あきる野市郷土芸能連合会に加盟し、あきる神社例大祭をはじめ各地祭礼への参加、あきるの夏祭りなど各種イベントへの出演を行っております。今回の演目は大人から子どもまで幅広いメンバーにより、限られた時間の中で神田流の気味よい祭り囃子を多彩な舞を配して演じさせていただきます。皆様のご声援をよろしくお願いいたします。それでは五日市上町林連の皆様、お願いいたします。
使い方だと思うんですけど、もう一つマリオネットの本ちゃん別の人